こんにちは、ピカちゃんです。ウィニングイレブン2018やっていきたいと思います。ワールドカップ決勝ドイツということでございまして、本当にもう最強の相手、まあでもあれですよね、前回王者ですから本当最高の相手と言っても過言ではありません。ドイツと決勝、優勝かけて世界一かけて戦っていきたいと思います。よろしくお願いします。で今回もこんな感じで、まあレジェンドでやっていきたいと思います。よろしくお願いします。さあそれではもう日程進行でいきましょう。もう前回王者と戦うっていう、もう熱い展開ですよね。で今回フォーメーションは、まあ、今まで通り5バックなんですけども、今日は2トップでいこうかなと思います。岡崎、原口で、ここに、まあ、香川と、でここに今日はまた山口蛍でいいかな。で左長友、右坂井宏樹、センターバック今日は調子的に牧野で、これでいいでしょう。これでいきたいと思います。そしてスタジアムはナショナルスタジアム。これ完璧だね、このスタジアムとかなんか決勝のスタジアムっていう雰囲気出てる。これこれでいきたいと思います。それではキックオフで試合開始だ。絶対に負けられない戦いがそこにはある。ジャパンプライド。今回からですね、日本代表を使ってワールドカップの優勝を目指そうかなと思っております。じゃあそれでは行きましょう。ちょっとなんか俺も歌いたくなってきた。かけまむ相手の方が格上だから、しっかりと引き締めて、気を引き締めてやっていきたいと思います。さあいよいよキックオフです。さあ日本代表の世界への挑戦が幕を開けます。これ久保に出してみるか。久保に出して、どうだ、いけいけいけ、おっしゃー、よーし、いや決めた、完璧完璧だ。今のちっちゃくねむむむ、あれ、あぶね、あーやばいやばい、オーケー、ナイス。浅野、これ香川、よし香川来た香川来た香川来た、ループシュート、ループシュート、いった、よーしゃー、よーしゃー。いやこれ厳しい相手じゃないとなんか、あーやべ、ちょ待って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 、あーこっち、よし、いけ、小林優、よっしゃー、完璧、小林優、よし、いけ、浅野、よー、間違え、ポスト、いけ、よっしゃー、ナイスー、これ、ジャガー、ジャガーしよう、ジャガー、ジャガー、よし、ジャガー、ジャガー、よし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 、危ねえ、危ねえ、危ねえや、よしよしよし、オッケー、勝ったー、日本勝ちました、今日は大量得点、今日は。これこれこれいけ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 、こっちか、こっちじゃない、これこれ香川いけるかな、いやこれ逆サイドの原口元気からいけ、香川いけ、よーし、おお、こじ開けた、やっと勝てた、よかった。こうこうでいってみよう、ほい、落として、お、どうだどうだ、あ、いったー、しゃー、山口蛍、よーし、この先制点マジででけえ、ちょっと思い描いたクロス、あ、オッケーオッケー、よし、これでも浅野いけ、浅野いけ、よーし、こっちからこのクロスを行くのがいいのかな、あ、これいけいけ、元気、よーし、原口元気ナイス、そのパスはね読んでるわ、いけ、小林優からこれいけ、よーし、乾のゴール、 4-0 し 4-0、 よーし、圧勝、まさかのオランダに圧勝、届いたらどうしようかな、こっちで香川、あー今いい、あ、ちょっと待って、いけ、ホタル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 、よっしゃー、しゃあ、ホタル、ナイス、今回も開始直後に決めたのはホタルです、山口ホタル、よし、あー待って、かわされたかわされた、あーまずい、あ
そー、全体的にはミスが重なって点取られたな。自分に怒ってるから今。いやでももう一回、もう一回、もう一回、来た来た、もう一回、もう一回、これループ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 、来た来た、よーしゃー、よーし、ジャガー防ぎ切る。それかもう一点取るのもあり、取るのもありだけど、やばい、来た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 、うわー、マジかよ。マジか、これマジか、ちょ、強く行き過ぎた。よーし、オッケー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 、ちょっと怖かったね今、ちょっと怖かった今。これは右、左、よーし、オッケー、多分左に来る、よーし、オッケー、さあ決めた。さあ止めるよ川島、止めるよ川島、しよう川島、止める、止める、お前は止める、頼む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 、これは左、よーけー、3本止めた、3本止めた、決勝いった。最後のセーブ、守護神の強い男、サッカーを生業とする者、サッカーを愛する者、はい、ということで、もうラストです。泣いても笑ってもこれがラスト、ワールドカップ最終戦。このワールドカップを掲げたいですね、最後に、マジで、うん、多くの強豪を破ってここまで来ましたから、もうあれですよね、正直ね、ドイツって本当厳しい相手だと思うんです。今まで戦った相手の中でも多分ね、一番も強い相手だと思うんですよ。コメントでも、前回の動画のコメントでも、これは負けただろうっていうのが結構あったんですよ。あったんですけど、いや、もうここまで来て、うん、俺も正直厳しいと思ってるよ。厳しいと思ってるけど、本当に、本当にね、もう負けるとか勝ってるとか、もうそんなこと言ってられない、もう勝つしかないですよ、今回は。うん、この選手たち、マジで、すげえな。オーラがすごい。リアルのワールドカップの、ロシアワールドカップの最終予選でも無敗で通過したっていう、本当最強の相手です。もうこれ、ノイアーとかも最強のゴールキーパーですからね。いや、本当間違いなく今までで一番厳しい戦いになります。ですが、勝ちます。よろしくお願いします。さあ、一方の日本。さあ、岡崎、原口、香川と、うん、もう今まで支えてくれた選手たちですからね、日本を。個では負けてるかもしれないけど、チームワークでは今回負けません。じゃあ最後に歌うか。コケのムーツバー歌うのが、まあ、これラストって考えるとなんか感慨深いものがあります。はい、さあ日本の選手 5-3-2 です今日は、うん、5-1-2-3 でもいい、5-1-2-2 でもいいかな、うん、勝ちます。本当にもうメンツがえぐいけど、えぐいけども負けるわけにいかねえ。最高の状態、さあ見せてくれ。それでは行きますか。ワールドカップ決勝、日本対ドイツ、まもなくキックオフです。さあ、それでは、試合開始。OK。始まりました。言うてね、日本の選手たちって、まあ、ブンデスリーガでプレイしてる選手多いじゃないですか。まあ、だから、結構ドイツのサッカーに関しては、まあ、分かってる、理解はできてると思うんだよ。だから、そこら辺はね、ちょっとプラス材料なのかなとか思ったりしてますけど、いけ。さあ香川から、これ岡崎いけ、うわーノイアーうめー、いきなりノイアー来ましたね、最強ゴールキーパーノイアー、いきなりやられました、うめーわ、あーくそ、これここやばいよ、
ヨナス・ヘクトル。これしっかりと守っていこう。よし、OK、ナイス、ヒロキ。よし、これいきますか。岡崎、どうだ、よし、抜け出した。抜け出して、いけ、あー、うめえ。これよく止めましたね。ノイヤー、マジでやべえ。うわ、ビッグチャンス2回止められたんだけど。うわぁ。ノイヤーうめぇ。このファーストハーフ、最初のコーナーキックは、日本。これいきますか。いきます。さあ、これ、エディングで、よし、いけあー、くそ。さあ、でももう一回やります、さあ、山口、ホタルから、岡崎、ほい。岡崎に渡って、あー、パスが出せない。パスが出せませんでした、今。くそ。取れ、ダメか。くそ。これ、あー、まあ。くそ、ここちょっと怖いですね。よし、取った、OK。完璧。あ、でもこれそうだよね。もう一回ピンチです。まさにこれがポイントですよね。そうですね。ここしっかりと、ディフェンスこっち来ちゃおう。そう来るか。やばい。やぶねえ。ナイス。あぶねえ。今大ピンチでした、今のは完全に。そこの抜け出し気をつけないとね。うん。さあ、ドイツペースですね、ここ。ドイツの時間帯しのがないと。さあ、エジルです、エジル。サイドを使う。届きません。さあ、これは、OK、よし。ゴールキックです。ゴールキック。さてと、ここ、長谷部から、酒井宏樹、原口元気。さあ、これ、原口元気、ダメか。ちょっと安易すぎたかな。あ、でも、よし、クリアしてくれた。これは嬉しい。ありがたい。行きましょう。ほい。ああ、これ、酒井宏樹。いけ、これ、酒井宏樹から、いけ。どうか、うわー、マジか。またノイヤー。いい反応でしたね、北澤さん。またノイヤーか。ここ、うまいことかわせたんだよね。で、ここ。うーわ。いやー、全部止めるよ、お前、マジで。ほい。これいくか。あー、くそ。これは、カウンターか。ちょ、中田も行け。あー、まあ。人がいないから多分大丈夫。取りに行け。よし、OK。いいプレッシャーです。OK、人数かけて。岡崎、うわー。これはディフェンス陣が焦った形になりました。まあ、惜しい。ちょっと焦っちゃいましたかね。これ、原口元気から岡崎。もう一回これ原口元気で渡してもよかったかな。まあ、でも自分で決めるっていう形で大事ですから。泥臭く1点を。さあ、これは、こっち来るかな。さあ、待って、よし。オッケー、こうで。ほい。原口元気から、ほい。これ、佐賀弘樹。よし。この形。うわー。出ろ。ダメか。今めっちゃ今さ、激しい。あ、これまずいか。オッケー。よし。ゲッツ、チャレンジはしません。後ろに流す。ヨナス・ヘクトル。そっちか。ミューラー。これ、エジル抜け出すかな。いや、大丈夫だ。やばい。これまずいですね。ここまずいですね。完全に抜かれた。吉田いけ。よし。さあ、カウンター行きましょう。さあ、岡崎来た。かわせるか。これどういこうかな。長友か。うわー、ダメか。ちょ、グラウンダーのクロス狙ってみたんですけど、ダメでしたね、今。さあ、ここです。いやー、こっちか。めっちゃ抜け出してくるやん、こいつら。やべ、エジルかわして。うーわ、うまっ。いや、やめて。よし、ナイス。これ、牧野ナイス。よく止めた。よく止めましたね、今、牧野。
うわー、この、うわ、これ、うわ、芸術的なパス回しだな。よく止めたな、牧野昔ドイツでプレーしてました。さあ、コーナーキック。これ、長友はじけ。よし、さあ、カウンターいきましょう。カウンターいこう、カウンター。これ。これどうだ、どうだ、オフサイドない、あ、オフサイドか。マジか。あ、オフサイドだね、これは。こういうカウンターを狙っていくのが日本のサッカーって感じがするからさ。見られていません。ご覧のように0対0です。こっち。よし、取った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 。いけ、いけ。さあ、これ原口元気。原口元気。原口。ちょっとパスが強かったか。ほい。原口から。あー。こっち長坂広樹、坂広樹、あーやばい、かわせね、ここここ取れ取れ、長谷部取った。さあこれいけ、あー低いな、クロスが、クロスが低いっすね。やばい、壊すか、これはまずい、これイエローカードだこれはイエローカードだ。あでもよく止めた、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 これは。まあでも完全に足狙ってるわ、これ。完全に足狙ってる。これは、上げてきて、やばい。長谷部ナイス。こっちか。これ、岡崎。結構こうやって、今これ抜け出したいな。原口元気。またこれ、坂井宏樹使うか。うわー、待って。それか、囲まれたね、今完全に。これで前半終了っぽいですね。まあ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 、悪くない、悪くない、本当互角って感じかな、本当に。前半0対0。さあこの最終決戦、まずは前半の45分を終えました。さあ本当に互角っていう感じがします。さあでもここからなんか一気にやられそうな感じするな、ちょっと怖いので、まあ早く1点取りたいっていうのはありますよね。意図的に何かこう勝ってこうっていう意識になってしまうと、さあこれ前掛かりになるのマジ、よし、なるほど、オッケーオッケー、そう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 、現時点ではカーミン、やばいやばい、よしこれ抜かれたけどオッケー、森重からこっち、いいね、しっかりとパスを回して、山口蛍、こっち、あーくそ、岡崎ナイス。長谷部から原口元気、よしこれいけ、抜け、原口元気、 OK、 さあこれどういこうかな、どういこうか、これはあー無理だ、ディフェンスの人数が多い、マジで、あーこれ怖いぞ、これ怖いぞ、これ奪いに行け、奪いに行け、ボールに行け、ボールに行け、まずいぞ、抜け出してくる、やばい、オッケー、よし完璧、そっち来たか、さて蛍、ああそこ来るか、やばい、やばい、来た、うわ危ねえ危ねえ、ポストちょっとやばいぞ、後半やられてる結構、いやまたこれ前に人がいねえんだよな、これこのフォーメーションの悪いところ、前に人がいない、これ抜け出してくるでしょ、また抜け出してきた、あぶねえ、いや惜しいシーン、しかし相手の守備の態度が一歩遅れたのか、危ないシーンでした、危ないな、さっきからすごい危ないシーンが続いてます、フィニッシュがちょっと甘くなっちゃいましたね、もったいない気しますけどもね。さあ OK、 こっちですね、さあ長友、そうですね、まあ一番シュートを打ってきている選手ですから、まあまあまあ、しゃあないしゃあない、全体でしっかりと彼を意識して、特にゴール前では早めのプレー、来ましたね、シュールレか、シュールレ来ましたね、なんでこんな有名どころがベンチからゴロゴロ出てくるのか分かんないな、あーくそ、やばい、もしこの状況のスコアが動くことがあれば決定的なものと言えるでしょう。いやー待って、まずいまずい、トニクロース、ジャン、これ来るよね、そうだよね、来るよね、来るよね、長友かわされた、やばい、うわ惜しい、ちょ待って、まずい、あーナイス、川島、いやいや川島うまい、そうですね、ディフェンダーは完全にキーパーに助けられましたね、これちょ、これまずかったな、今のこれまずかったですね、
うわー、うまい川島で、コーナーキック怖いっすね。来た、これ香川弾け、よし、弾いたところ、セカンドボール、セカンドボール、気をつけろ、やばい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 、よし川島ナイス、よし川島ナイス、さあこれカウンターいけ、カウンターいけ、あーダメだ、岡崎に渡んね、読まれてるの、そうだよ、よしよし、 OK、 来た来た来た、さあこれいけいけいけ、これ原口元気フリーだけども、あー、これ来るな、また、また来るぞ、また来るぞ、よし川島ナイス、うまい川島、川島がうまい、すげえ、何あのゴールキーパー、うわー、うますぎる、さっきから。これ選手変えましょう、こっちも変えましょう、岡崎がもうダメですね、ここで出しますか、じゃあ、俺の切り札、浅野。切り札出します。日本の切り札、浅野いきます。さあ、待って、あ、待って待って待って、それはまずい。それはまずい。それはまずい。危ない危ない。危ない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 。それは今まずかったですね。さあ、これ、浅野いけ。浅野いけ。浅野。ああ飛んでいか、もうちょっと遠くてもよかったんじゃないかな、と届いたと思うよ、あそこなら。さあまた来た、また来た、よし、ナイス川島、そのなんか上げてスルーしてくる感じちょっとやだね。さあこれちょっと待って、いける、これいける、これいける、いける、よし、さあこれ浅野いけ、ああ、ドイツ完全にディフェンスが一歩遅れた、惜しい、形は悪くない、形は悪くない、これ当たってた今、これ、あー、どこにヘディングしてんねん、これどこにヘディングしてんねん、俺ヘディングが下手すぎる。さあでもここ取れ、ここ取れ、いやー、出ろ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 、出ない出ないか、ベストエッジ、また来た、あー、うまい、間をね、すり抜けてきますね、うまい、危ねえ、ポスト、いやー、今完全にポストでした、今完全に、危ねえ、これ触って、川島触ってる、触ってねえのか、さあこっち、浅野拓磨、さあこれいけ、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 うわー、ダメか、その形から何点取ってきたかっていうね。さあ待ってよ、80分、もう後半35分ですね、これ、やばい、来た、よし、 OK、 ナイス、さあこれいきますか、これ浅野いきますか、あー、ファール、ファールねえか、やばいな、これまた来るぞ、また来るぞ、また来るぞ、やばいやばい、また来るぞ、よし、川島です、オッケーオッケーオッケー、ナイス、そう、この中ふわんって上げてくる感じ、超嫌だ、超嫌だ、川島がもううますぎる、さっきから、うん、川島もノイアもみんなうまい、やばい、これはじけはじけはじけ、よし、オッケー、ね、ちょっと待って、これ、前誰もいなくね、ちょっと待って、これ、浅野いけ、浅野いけ、これ、ちょっと待って、こっち、長谷部、長谷部来た、長谷部、長谷部が来た、さあ、長谷部、さあ、どうする、長谷部、長谷部から、浅野、これ、長谷部、ちょ、なんでループシュート、なんでループシュートだった、今、ボタン押しちゃってたかな、これも延長戦勝負なるかな、これは、はじけ、よっしゃ、よし、来た。さあこれ元気いけ、元気いけ、体力ねえか、追い抜け、よし、いけ、浅野、よーし、よーし、ここできた、いやもう延長勝負だと思ってたから、しゃー、
精度も素晴らしいんですけど、いやーここで来たか、この長谷部のクロス、浅野得点を、浅野しゃー選手変えましょう。じゃあここでさ、セカラシ、ホンダ出すか、ホンダ。ホンダ出しましょう、ホンダ。ホンダと、あと、なんか、出したら熱い選手。ウッチーか。ウッチーも出してみよう。よし。熱い選手出してみよう、出したら。日本が最後の交代はこうです。さあ。さあ、やったー。さあ、日本。これでも、ラストプレイありますからね、ラストプレイ。ちょっともうベンチも相談ですかね。やばい、これ。よし。さあ、これいけ。もう一点、もう一点いこう、もう一点こい、もう一点こい、来た。もう一点来た、もう一点こい。これ、いけ。よっしゃー、これは誰かな、このスルーパスに合わせたのは、原口元気じゃないね。ここで原口だ。来たー、よーし、決定的、決定的、ダメ押し、よーし、いや、勝った勝った勝った、これは勝った、熱いね、しゃーしゃー、ドイツはこれで交代枠すべて使い切りました。さあホイッスルを待ちましょう、試合終了の笛を。さあ日本、よーし、ファイナルホイッスルです、勝った国のプライドをかけた、後半アディショナルタイムの得点で勝ちました、優勝者決定の瞬間です、しゃー、歓喜の渦、もしくはしゃー、やったぜマジで、後半苦しかったけど耐えて耐えて勝ちました、じゃあよえー、さあ日本優勝、さあブルーですね、これブルーの花吹雪、うわー感動だね。サッカーの素晴らしさを数十億人が体験したという瞬間です。いやー、もう下克上って感じですよね、これね。また素晴らしいインターナショナルカップの戦い期待して。いやー嬉しいね。いやー超いい試合だった、マジで。マジで超いい試合だったよね、これね。あ、なるほど、やっぱ浅野が。でも俺的にやっぱ川島がすごい止めたなっていう感じがした。今日見ようか、さあハイライト見ましょう。さあいきなりこれだったんだよね、岡崎、これ岡崎にシュート、これノイアーですよ。そう、今回ノイアーにどれだけ苦しめられたか、でまた岡崎か、これ、あー、これは素晴らしい抜け出しで、これ素晴らしいシュートなんだよ、うわー止めるっていうね、しかも、これはきついね、1対1もしっかり止めていく。でそう、前半はね日本ペースだったんですよ。です、かわして、これも香川も止めると、さあそしてピンチ、これ危なかったですね、これよくこれ牧野止めたなっていう、あ、これはイエローカードのシーンですかさあそして後半は完全にドイツペースでした。これうわー危ねえ、もう完全にこれ得点パターンだった、今のこれ危ねえわ、ほんとポストで助かった、あー危ねえ、そしてケディラ、こういうなんか危ねえ危ねえ危ねえ、そうそうそう、ここら辺ほんとドイツがね猛攻を仕掛けてきてたんですよ、ここら辺、
あーでも川島ナイスだここ本当に。後半はね川島がよく止めたんですよ後半はね。うん、さらにその2分後かこれ、これもまた川島だっけ。うわー川島うめー。またミュラー、なんか多いねミュラーのシュートシーンが。これも川島、すごいね川島ね。いやー、そしてこれ浅野か、これはね単純にやらかしたシーンかこれ。うん、あ受け流してる感じ、ヘディングで受け流してる感じだよね。そしてこれディフェンダーのフンベルスが上がってきてた感じなのかこれ。おーこれポスト、うん、そしてさらにボアテング、まただこれ、またか、これも川島、もうどんどん止めるね川島ね。うん、そして得点シーン頑張りました。いやー本当にここ熱かったねマジで。でドカーン、いやーこのロスタイム、アディショナルタイムでのゴールは本当に熱かったよね。キャプテン長谷部からジョーカー浅野へのクロス、それを決めると。そしてさらに原口元気、この浅野から原口元気、うん、これも決定的な1点でした。いやー熱かったね。ということで、まあ、優勝は日本という、まあ、感じになりました。いやー本当勝ててよかった本当に、うん、本当にね今回は負けるかなと思ったけど、なんとか後半アディショナルタイムの猛攻で勝つことができました。うーんてな感じで本当、まあ、ウイレ最高っすね。またなんかこういうウイレでなんか企画やれたらいいなと思っております。またよろしくお願いしますてな感じで、この動画が良ければチャンネル登録、高評価、コメントの方よろしくお願いします。そして、ここまでウイレの、ワールドカップの実況を見てくれてありがとうございました。また違う実況でもお会いできたら嬉しいです。じゃあまたの